良くなることがなかった。段差がまず踊り始めて、でいっぱいにさ水を飲む。ステージで見せた咳き込む姿、啓太の喉は確実に悪化していた。ボーカルの命である喉、歌いきれるのか心配される。行くぞ。負けん気の強い啓太は不調を才能でカバーした。